2023年の夏、超暑い夏だぜ。そんな猛暑の夏、日本の夏、冷房の効いた涼しい室内で夏休み期間に楽しむべき生き物飼育といえばカブトエビ、やはりこれですね。これしかない。ここにあるのは2つのカブトエビ飼育セット。それぞれ名前が違いますね。一応同じ商品ということになるのですが、こっちのカブトエビって書いてある方が2022年販売のもので、右側トリオプスって書いてあるのが今年2023年販売のものなんです。旧モデルと新モデルってことですね。そういうことであります。そういえば今年2023年初めの冬、寒い時期に行ったカブトエビ飼育で、飼育セット2022年モデルを使ったんだけど、明らかに卵の数が少なくて相当に苦戦を強いられたんですよね。そう、ここは一切の忖度なしに率直、忌憚のない表現をあえてさせていただきますが、2022年モデルのこの飼育セットは大外れ。個人的見解として購入をおすすめできないです。カブトエビと書かれた2022年モデル、生産終了とはなっているものの、2023年7月の時点でまだ一部市場で流通していることを確認しています。ちょっと安く売ってたりしてますけど、おすすめしないです。つい先日入手しました最新のカブトエビ飼育セット。まず気になるのはやはり卵の数ですね。卵の量見てみましょう。細かくはカウントしませんが、この見た目で10個以上は確実にありそうですね。昨年モデルよりかはケチってないかな。もちろん孵化率も重要ですね。とにかく子供たちの笑顔を奪うような飼育セットでないことを願うばかりですね。今年の夏休み、カブトエビ飼育に挑戦している方、これから挑戦しようとしている方、共に張り切っていきましょう。決して平坦な道のりではありませんが、こんな可愛い姿を拝むためです。みんなでカブトエビ飼育成功させましょう。おー。